はい、次は前身頃を編んでいきます。そうですね、ここを編んだので次はここです。こっちとこっちは編み方は、同じです。このボタンホールを作るか作らないかということで、同じのを2個作る感じですね。片方はボタンホールなしです。最初は、こっち側こう後ろ身頃なんですけど、ここ無視していただいて、ここから見ると、最初30目なので、立ち上がりを含めて31目の鎖編みを編みます。31目の鎖編みができました。そしたら後ろの時と同じように細編みを全部一つずつ編んでいきます。裏山に編んでいきます。かぎ針から数えて2目目、1、2、ここから細編みを一目ずつです。1、2、はい、細編みが全部できました。そしたら、今ここからこういう感じで細編みを編んでいったので、今度2段目はこっちですね。こういう風に編みます。最初は細編み鎖編み、細編み鎖編みを繰り返していきます。で、このボタンホールが来る側、ボタンホールがない場合も同じなんですけども、ここから6目は全部ずっと細編みになります。ここも書いてないんですけども、ずっと細編みですね。なので、ここまでは細編み。で、ここが最後ですね。最後から、こっち側から来るので、最後から6目までが細編み鎖編みを繰り返す感じです。なので、最後から、最後の6目を残すところまで、バーって編んでみます。鎖編み1回で立ち上がって、根元のところから細編み、鎖編みで1個飛ばして、細編み、鎖編み1個飛ばして、細編み、で鎖編み1個飛ばして、細編み、鎖編み。ここまで来ました。残り1、2、3、4、5、6、7ですね。7なので、ここで鎖編み1回して、ここを飛ばして、ここから1つずつ最後6回連続で1、2、3、4、5、6いましたね。2段目続いて3段目は、今度はこっち側から編んでいきますね。なので、最初の6目は細編みです。ただ3段目の場合はボタンホールを作る側はボタンホールを開けますので、どうやるかというと、ボタンホールない場合はそのまま細編みを6回なんですけども、鎖編み1回で立ち上がって、根元から細編み1、2まで、次の目ここまで細編みで、ボタンホールない場合は1、2、3、4ここまで細編みをするんですが、
ボタンホール、ボタンのサイズがちょっと小さめの場合は、ここで鎖編み2回です。そして2個飛ばして3目目に細編み、そして細編み、これで6目目分ですね。でこんな感じのサイズのボタンホールができますね。でボタンのサイズが、さっき言った私の場合は3センチぐらいなので、2目ではなくて3目。1、2、3。そして1、2、3個飛ばして、次のここに細編み。で、これで6目分ができました。そしたら、ここですね。ここから鎖編み細編みの繰り返しなんですけど、ここは前の段と交互になるので、細編みってここに7つ目にみたいに見えるんですが、細編みが続きます。細編みが連続してきますね。前の段のここが鎖編みのスペースなので、ここに細編みを入れて、鎖編み、細編みって交互になっていきます。こっち側も同じですね。最後、細編みという風になります。で、次、ここ。ここに細編みを入れて、で、ここから鎖編み、細編み、鎖編み、で、細編み。って感じで、ここまでいきます。で、やり方は同じで、後ろ身ごろの時と同じで、ずっと編んでいって、また、交互に編んでいって、最後の6目で細編みになります。あ、ここもやっておきましょうね。ボタンホールの上の段もやっていきます。ずっとここからは同じように編んでいきます。まずここまで編みますね。はい、最後までいきました。細編みとなって、続いて4段目ですね。4段目は同じように、細編みを編んで、根元に細編みを編んで、鎖編み。そして、次の、スペースですね。で、鎖編み。これで、この辺までいきます。最後、こっち側は細編みにします。最後の6目は細編みになります。細編みだけになります。はい、ここまで来ました。こうですね。で、ここで、最後の6目細編みなので1、2、で3、4、5、6、これですね。ここから細編みですので、ここに1個細編みがありますね。これは今こういう状態なので鎖編み1回で飛ばします。そしてここから細編みを6回編みます。1で、ここ3回鎖編みしてるので、この中に3つ細編みをこのままかぎ針を入れて持ってきて編みます。1、2、3、できました。そして最後の1、2、2個細編みを1つずつですね、1つずつ編んでいきますね。はい、できました。これでボタンホールができましたね。こんな感じで、あとはずーっと編んでいきます。4目編み。ここが4目編みで、これも22段目まで編んでいきますね。で、22段目まで編むんですが、さっき3段目でこれでしたね。そして13段目でもボタンホールを作ります。なんか違うな。間違えたな。あ、これちょっと、これ図が間違えてますね。ちょっと書き直そう。13段目と23段目でボタンホールなので、9段編んだらボタンホールの段って感じになります。危ない。
こういう感じですね。見えるかな？ちっちゃいですね。ここからここまでが9段あります。1、2、3、4、5、6、7、8、9。うん。なので、3段目と13段目と23段目でボタンホールなので、まずは22段目まで編むので、次は、13段目でボタンホールを作る。で、22段目まで編んでいきます。はい、こんな感じで、ここ細編みで、最初、今こう来たので、こっちですね。こういうふうに細編みで6回編んだら、こっち4の編みっていう感じですね。で、ここはこっち側から編むときは多分7回連続になるんですよね。鎖編み1回で、こっち6目は細編みなんですが、ここに鎖編みのスペースがあるので、6プラスいきなりまた細編みからですね。なので7回細編みを編むことになります。1、2、3、4、5、6でやったらここからいきなり細編みからです。ね、なのでこっち側からこういう風に編む時は7回ですね。でここから4目編みです。はい。こんな感じで22段目まで編んでいきます。13段目ではボタンホールを作ります。はい、22段目まで編めました。ボタンホールが2個ですね。で、次の段で、ボタンホールを作って、さらに、ここですね。ここ。この減らし目をします。これは、後ろ身頃を作った時と同じです。こっち側は全く同じになりますので、同じように作っていきます。ただ、ここで止まる。こういう感じですね。こっちまでいかないパターンで作っていきます。ので、最後の1、2、3、4のこの2つの目で減らし目をするって感じですね。行ってみましょう。はい、22段目まで来ているので、鎖編み1回でひっくり返したら、ここが、ボタンホールですね。1個、2個やったら、ボタンホール。1、2、3。1、2、3個飛ばして、4つ目に、細編み。で、次の目、鎖編み1回のスペースに、細編み。そして、交互に編んでいきます。1、2、3、4、ここですね。なので、鎖編み1回したら、ここを飛ばした、ここ、ここと、この目、この細編みの頭で減らし目ですね。ここが、細編みが入っていて、鎖編み1回をして、次の目を飛ばした、ここにまず、次のスペースのところと、次の細編みの頭、で減らし目同じです。後ろ身ごろと同じとなります。で、細編みとこの鎖編み1回のスペースが残るって感じですね。そして次の段24段目ですね。鎖編み1回したらひっくり返して、ここね、減らし目をしたので
鎖編み1回で立ち上がって根元ではなくて次の目、次のこの鎖編み1回のスペースに細編み、ここからドア編んでいきますね。やり方は同じです。根元ではなくって次のこのスペースに細編み、ちょっと鎖編み飛ばして細編み、鎖編み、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 そうしたら細編み6回のところですね。でここで3回、1、2、3、そして最後の2目、よいしょ、はい、できました。続いて25段目ですね。鎖編み1回でひっくり返して25段目も、さっきと同じことですね。ここ最後の2目で減らし目をします。最後の2目で減らし目をして、するだけだと同じですね。1、2、3、4、5、6で、このスペースに7、そしたら鎖編み交互ですね、交互にして、ここまで編んでいきます。はい、さっき最初の目のところをマークしてなかったんですが、ここが最初の目です。細編みの頭がここにあるので、こことここで減らし目をします。なので今ここに細編みがあって、鎖編み1回してからこの細編みを飛ばしてこの鎖編みのスペースと次の最後の目、ここで減らし目をします。そしたらさっきの前の段と同じように鎖編み1回で立ち上がったら根元ではなくて次のこのスペースですね、ここじゃなくてここ、ここに細編み、そして鎖編みで、これで交互に同じようにやっていきますね。で、ここは細編みです。はい、ここまでできました。そしたら次。次も、同じようにやっていきます。鎖編み1回で立ち上がったら、ここからドワーッと編んで、最後の2目で減らし目をします。リピート。ですね。ずーっと編んでいきます。細編み1、2、3、4、5、6、そしてここに7で鎖編み、細編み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 、鎖編み、細編み。で、ここで鎖編みをしたら、最後の2目で減らし目です。減らし目。はい。そして、次。次で最後かな。次で最後。今ここだったので、ここで立ち上がって、次の目スペースに細編み。で、ここからはずっと
減らし目なしですね。で鎖編み1回で立ち上がったら根元ではなくて次の目に細編み、鎖編み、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 永遠に続く感じですが、よいしょ。1、ああ、間違えた。1、2、3、4、5、6。だから、ここですね。1、2、3、4、5、6。あとは、ここからは、増し目なしで、ずっと編んでいきますね。何段目までだ？ずーっと増し目なしで編んでいくので、46段目までですね。後ろ身頃の時と同じです。半分になっただけですね。46段目まで増し目なしで編んでいきます。よいしょ。1、2、3、4、5、6でスペースに7個目で、これを繰り返して4目編み。勝手に色が変わっていく感じが楽しいですよね、この糸は。ここで減らし目をしないで、細編み、細編みってなりますね。次はひっくり返したら、根元に細編み、根元です、今度はね。で、鎖編みして、この次の細編みを飛ばして、はい。こんな感じで、増し目をしない、あ、減らし目か。をしないで、46段目まで編んでいきます。あと、9段開けて、ボタンホールをつけるのを忘れないように、入れていきますね。ここと、ここと、ですね。あと2回ボタンホールがありますので、忘れないように。9段を開けて、10段目で、やるって感じですね。これだと何段目だ。あ、ここ書き直してなかった。書き直してないはず。書き直してないはず。1、2、3、4、5、6、7、8、9開けたら、ここですね。危ない、危ない。33段目と43段目でボタンホールです。1、2、3、4、5、6、7、8、9。ね。危ない、危ない。ずーっとここ9段ずつ開けてますからね。はい。それで編んでいきます。はい、46段目まで編みました。そしたら最後の段。後ろ身頃の時と同じです。ここから、ふーっと編んでいって、最後の、残り2目を残したところまで編んだら、次の、このスペースのところに引き抜き編みをしておしまいです。そして、ここにも書いてありますが、マーカーをこの目の時に、この目ですね。この目の時にマーカーをつけて、チェックしておきます。編んでいきましょう。鎖編み1回で立ち上がってひっくり返して、1、2、3、4、5、
6、そしてこのスペースに7、そして交互に編んで、はい、で鎖編み1回で、1,2,3,4 ですね。ここに細編みスペース、細編みスペースってある、ここのスペースに鎖編み1回してから1回細編みしますね。そしてマーカーをします。ここにマーカーをつけてこのまま放置です。で次の目、次の細編みですね。細編みに細編みをして次のスペースに引き抜きます。そしてあれ、線だった、で直近して抜く。これでボタンホールのある方の片方の前身ごろができましたね。で、もう一つ同じものをこのボタンホールなしで作ります。はい。丸まってますが、こんな感じでできましたね。このボタンホールありとボタンホールなし。こっちにボタンつけますのでね。できました。これで後ろ身ごろがあって、よし。これであとは首のところと下のところと、この袖周りを、でもこれ袖周りなくても可愛いかも。袖周りを、細編みでバーっとやっていきますね。できそうです。この辺のこういう糸を変えたところの糸処理をこの段階でしちゃってもいいと思います。組み立てるときにね、ちょっと邪魔なのでね。糸処理しちゃおうか。糸処理は、とじ針を使って、こういう風に糸を入れたら、これ色が結構あるので、同じ色っぽいところにくぐらせてきます。あんまり長くくぐらせなくても、こんな感じで。で、表に、だから反対側に響かないように、くぐらせたら、こうやってやるだけだとちょっと抜きやすいので、ちょっとここ同じところじゃなくてずらしてね、ずらして反対側にもう一回、糸の編み目じゃなくて糸の中をこう刺す感じ、この糸を割る感じで入れると止まりますね。そんな感じで。やっていきます。あまりギュってやると縮んじゃって、ここだけキュってなっちゃうので、まあ、緩めで。そしたら、根元でカットします。はい、これでもう見えないでしょ。はい、でこれも、結構編みくるむ程度だったりとか、緩めにやっちゃうと、これウェア系なので、脱いだり、着たりするので、出てきちゃう可能性があるのでね、気をつけながら、しっかりと、くぐらせていきます。ギュってなっちゃったなと思ったら、ちょっと軽く引っ張って、あ、なんか足りない。よいしょ。糸を割る。よいしょ、できた。そしてカット。この辺の糸も同じように処理していきます。
なので最後から、最後の6目は残すところまでバーって編んでみます。鎖編み1回で立ち上がって根元のところから細編み鎖編みで1個飛ばして細編み鎖編み1個飛ばして細編みで鎖編み1個飛ばして、そしたら後ろの時と同じように細編みを全部1つずつ編んでいきます。裏山に編んでいきます。かぎ針から数えて2目目、1、2、ここから細編みを1目ずつです。はい、細編みが全部できました。そしたら今ここからこういう感じで細編みを編んでいったので、今度2段目はこっちですね。こういうふうに編みます。最初は細編み鎖編み細編み鎖編みを繰り返していきます。でこのボタンホールが来る側、ボタンホールがない場合も同じなんですけども、ここから6目は全部ずっと細編みになります。ここも書いてないんですけどもずっと細編みですね。なのでここまでは細編みで、ここが最後ですね。最後から、こっち側から来るので、最後から6目までが細編み鎖編みを繰り返す感じです。はい、次は前身頃を編んでいきます。そうですね、ここを編んだので次はここです。こっちとこっちは編み方は、同じです。このボタンホールを作るか作らないかということで、同じのを2個作る感じですね。片方はボタンホールなしです。最初は、こっち側こう後ろ身頃なんですけど、ここ無視していただいて、ここから見ると、最初30目なので、立ち上がりを含めて31目の鎖編みを編みます。1、2、3、4、5、6、7、9、10、11、12、13、14、15、16、17、18、19、20、21、22、23、24、25、26、27、28、29、30、31目の鎖編みができました。